はい、前田家族どうです。いつもご視聴誠にありがとうございます。先日戻り梅雨ということで動画を配信したんですけど、梅雨みたいな感じになるとどうしてもね、だんだんと調子が悪くなってくると、はい、人もメダカも調子が悪くなる。それで予防とかやっぱ必要になってくるんですけど、治療とか予防とか必要になってくるんですけど、まあ予防をまずねしたいじゃないですか。で、悪くなるなーっていうような、前になるべくこれねやっときたいなというのはやっぱね毎回言うやさぶしですよ。あとは塩か、塩入れたりとか、まあ何もしない、ね、人もいるんですけど、それはもう本当上手にやってるなと思います。でも大体ねやっぱり予防しといた方がいいと思います。個人的にはそう思うんですけど、自信がある方はね全くねそんな必要ないんですけど、はい、水をしょっちゅう変えたりとかね、いろいろ手をかけれる方はね、そういう環境にある方はまあそれでいいと思います。で、ヤシャブシないけどどうしようかとかって、まあ通販とかでもあるんだけど、なんかね最近ある人とね知り合いになって仲良くなっちゃったんですけど、その時に梅雨の話とかねこうしてて、病気の話とかしてて、でこれ何みたいな、ね、感じでね商品があったんで、まあそのイベントのね仲間だったんですけど、その方はね、あこれですかみたいなね、ブラックウォーターを作るんですみたいなね、ヤシャブシ入れた時とね同じようなね効果があるというものですよ。それがこれです。スーマって言ったらスーマだって言われました。スーマという風になんか伸ばすみたいです。スマではなくスーマらしいですけど、これまだ開封してなくて、でほんのちょっとだけ入れるらしいんだけど、よくわかんないんだよねこれ、何リットルにいくらとかっていうのがまあないんで、ただまあそんなそこまで一気にブラックウォーターにならないんじゃないかなとは思いますけど、ちょっとはい、じゃあ開封してみますね。ちょっとね蚊がいっぱいいるんで蚊を殺してから。蚊がめちゃくちゃ来る。切らんといけん。はい、切りました。切りました。なんか紫っぽい中がなんでしょう、独特な色ですけど、で蓋の方がこんな風にねくっついてたんですけど、ここネジになってるん でこのくっついてたの反対向きにしてこうやれば蓋になります。蓋になってます。ここがねこういうふうに逆さだったんだ、こういうふうにくっついてたんだけど切断して、で裏返しすればこういうふうにネジになってるんで蓋にできます。でこれ価格が1200円ぐらいだったかな。はい、まあ、そんな感じです。はい、じゃあちょっとねもう時間がないんで早めに行きます。ほんとちょっとね入れればいいらしいん で分かんないですよね、これどれぐらい入れていいかな、どうすればいいんだろう、どうやって出てくるんだろうっていうのがあると、出た、すごいことになる、ほらほんとちょっとでいいって言われたんですけど、ほんとちょっとでいいかもしれない。こういう何
なるんで、この辺でやめておきます、はい、なんかよくわかんないけどすごい色だね、入れすぎかもしれない、やめよう、まあ、こんな感じのスーマっていうもんです。ベタの、ね、飼育の時に使用するものらしいんですけど、これヤシャブシがない時なんかね、これね、もしかしたらお近くにあるかもしれないので、また購入してみてください。ではこの辺でドローンします。メダ家族どうした、ピヨヨ暑い、もう暑い。